いろいろ皆さんから教えていただいておりました山崎さんの大きなミルクフランスサンドでございます。山崎さんといえばね、ふにゃふにゃの、ナイススティックが有名ですけど、山崎さんがソフトというふうにでおっしゃってない柔らかさ、硬さについて拝見してみたいと思います。こちらの硬さでございます。ナイススティックに比べてやっぱし手応えあります。いただきます。なんでそこで食べてんだろう。家で食べたらいいのに。それに僕鳥じゃなくて魚だし。それとは別にですね、こちらフジパンさんのクッキーバニラコッペ。なぜですね、ミルキーフランス研究家の私がクッキーバニラコッペを買ったのか、クリームに細かく砕いたクッキーが入ってると、さっくりとした食感が入ってるということになれば、ミルキーフランスに期待される私の口の中の演出がですね、全てこれ含まれてるんじゃないかと、そういう可能性がある。パッケージかわいいよね。いかにもこう給食ライクコッペパンでございます。こういう音でございます。さいただきます。あ、ふにゃふにゃ。新鮮な春香が安く買える青果場があるというのでね、あの岩志島の橋のあたりの青果場に行ってきました。春香っていうのはですね、グレープフルーツの強い香りに、みかんの甘い蜜を加えて苦味を取ったみたいな、本当美味しい果物なんですね。ラッキーでした。